わかってる、欲しいんでしょう。つややかな、この唇。やわな男たち引き寄せる。息を飲むほどに甘い蜜。わかってる、欲しいんでしょう。二度見する、この体。汗ばむ街一人歩けば、みだらな視線が絡みつくね。何を期待してるの？そのうちじゃなくて、今すぐがいいの。大人の恋に焦がれて、見た目よりも残るあどけないや。心だけが先走る青いつぼみのまま、大人ぶる。わかってる、欲しいんでしょう。刺激する。私のすべて、冷めた瞳まで魅了する。いつかは花になるアマリリス。優しいだけの言葉じゃなくて、心でつながりたくて。ありきたりなメイクじゃ隠せない。ああ、これだけ、ああ、夢を見るあなたの前でまた、大人ぶる。そのうちじゃなくて、今すぐがいいの。大人の恋に焦がれて、見た目よりも残るあどけない。ああ、気持ちだけが、から回る。私を見つけて、優しいだけの言葉じゃなくて、心でつながりたくて。ありきたりなメイクじゃ隠せない。ああこれだけ、ああ夢を見る、まだ見ぬ恋路を追いかけて追いかけて、また大人ぶる。はい、こんばんは。今夜はね、新しい学校のリーダーズの大人ぶるをされました。さて、今日もね、 YouTube で生存確認ライブ配信だと思います。なんか今日は終電に間に合って、まあ終電じゃないけどね、まあ0時までちょっと帰って、帰ってくれてよかった。はい、今日もやりましょうね、YouTube でライブ話。ヨガってことなんでね、はい、ヨガ中業日だね、楽しみだしたね、うん、疲れた。今日も鮮鍋、小鍋立てで、うん、2023年10月24日火曜深夜か。火曜深夜ね。うん、そうだね。25が水曜だからね。火曜深夜かね、火曜深夜。あなたを待てば雨が降る。濡れてこぬか時にかかる。ああ、ビルのほとりのティールーム。雨も愛しや歌ってる。甘いブルース。あなたと私の合言葉。有楽町で会いましょう。心にしみる雨の歌。駅のホームも濡れたろう。ああ、小窓に煙るデパートよ。今日のシネマはロードショー。交わすささやき。あなたと私の合言葉。
有楽町で会いましょう。悲しい酔いは悲しい夜に燃える優しい街明かり。ああ、命をかけた恋の花。咲いておくれよ、いつまでも、いついつまでも。あなたと私の合言葉。有楽町で会いましょう。はい、こんばんは。パンスクさん、どうも。ピンクさん、こんばんはね。はい、今夜はね、有楽町で会いましょう、歌いました。2023年10月の24日、火曜深夜の生存確認です。今夜はね、いつもの夜先でなく、生存確認の一環としてこんな風に動画アップしてます。はい、こんばんはね。歌好きよ、歌いたい歌で歌ってますね。今夜はね、フランクさんの有楽町で会いましょう。まあ、ワンスモア行こうか。配信具合どうかな？よかったら教えてね。配信具合ね。あなたを待てば雨が降る。濡れてこぬかと木にかかる。ああ、ビルのほとりのティールーム。雨も愛しや歌ってる。甘いブルース。あなたと私の合言葉。有楽町で会いましょう。心にしみる雨の歌。駅のホームも濡れたろう。ああ、小窓に煙るデパートよ。今日のシネマはロードショー。交わすささやき。あなたと私の合言葉。有楽町で会いましょう。悲しい酔いは悲しい夜に燃える優しい街明かり。ああ、命を懸けた恋の花。咲いておくれよ、いつまでも、いついつまでも。あなたと私の合言葉。有楽町で会いましょう。はい、サオゲさんね、どうもね、クリニカさんどうもね。今歌ったのね、有楽町で会いましょう。じゃあ次はこれ。あずさん言う、あずさん言う。カリオドちゃんのやつね。じゃあこんばんはね。明日私は旅に出ます。あなたの知らない人と二人で、いつかあなたと行くはずだった。春まだ浅い信濃路へ、行く先々で思い出すのは、あなたのことだと分かっています。その寂しさがきっと私を変えてくれると思いたいのです。さよならはいつまで経ってもとても言えそうにありません。私にとってあなたは今も眩しい一つの青春なんです。8時ちょうどのあずさ2号で、私はあなたから旅立ちます。都会の隅であなたを待って、私は季節に取り残された。そんな気持ちの中の焦りが私を旅に誘うのでしょうか。さよならはいつまで経ってもとても言えそうにありません。こんな形で終わることしかできない私を許してください。8時ちょうどのあずさ2号で、私はあなたから旅立ちます。さよならはいつまで経ってもとても言えそうにありません。こんな形で終わることしかできない私を許してください。8時ちょうどのあずさ2号で、私はあなたから旅立ちます。はい、歌は今夜この辺でね。じゃあ今夜の一杯行こうか。いい匂いだもん。今日はね、椎茸の鮭のしじみの小鍋立てだ。持ってくよ。そう、今日もそう。じゃあ、鮭のしじみと椎茸ね。いい香りが椎茸がもう、溜まってくるね。500円じゃなかったね。
です。もうちょっと痩せるね。いつもの最近の手作りだね。しいたけと鮭、しいたけと鮭ね、うん、まあ、しいたけと鮭、もう鮭の気分いいね。鮭お、やらかい、まだ気持ちいい香りだ、椎茸がすごいいい香り、うん、今日はこれにポン酢ね、今日開封、いつものポン酢、これいいかな。じゃあこんな感じで、今日はこれで一杯、じゃあこれで、でもね、やばい、いいね、じゃあ一杯持ってこうか。金麦だ、金麦三時、今日はこんな感じで、いいねいいね、うん、乾杯、いつもの一杯、どうにかなんないよ、うん。だから香りがいいね、きのこは冷凍しとくといいかもね、冷凍しとくとね、うん、しいたけ的な効果出るのかもしれない、香りがいい、生でやるよりね、うん、今ちょっと、ああもう今日は爆笑問題だよね、明日楽しみね、休業日だした、
うめえな。なるほど、もう一気に回っちゃって、早くないとね。皮がうまいのよね、これ、皮がね。あっという間。残り酒、これ全部今日の2回分だね。最後汁飲もうかな。ね、おー、いいねいいね。しいたけ、ほんと香りがいい。冷凍したからほんと香りがいい。しいたけの、おー、香りがすごいいいね、これね。しいたけの香りがね。バズじゃないよ、仕事バズじゃない。うまい。だからね、骨も取りやすいよな。じゃない、一緒に給料と一緒よ。だっていつも通りね。うまいね、これね、汁がね。今日はもう一品、もう一品なんだ、今日は。今日はもう一品。今日はもう一品。サバ寿司買ってきた。安かった。250円だ。坊主、サバの坊主。うん。やっぱこういうご飯物あるといいね。サバの坊主。これね、坊主ってやつは、詰まってからね、満腹かなんだけどね、坊主。真ん中これ、スネークか、タンポポか。まだ来るよ。うん。ああ、これ。これ、閉店負けだって、250円。これで250円だもんな。昆布の昆布漬け。いいね。
かないよね。数えてない、そんなわざわざ結果なんて計算しない、別にわざわざめんどくさい、うん、この坊主はいいよ、ほんとご飯が詰まってて、もう一本飲もうか、もう一本、もう遅いもんな、よいしょ、よし、疲れる、2本目、はい、数えてん、数えてるけど、僕がまだ自分個人で数えてないって、そんな個人では自分で数えてない、会社ではさ計算するでしょ、自分で数えないだけで、そんなわざわざ見ない、わざわざ数えない、そんな大体、うん、めんどくさいじゃん、毎月何かなんか、そんなもん気にしない、僕は通常計算としては計算するんでしょ、それは、うん、個人で見せない、数えてないだけよ、自分ではめんどくさいから、まだ数えない、そんなのめんどくさい、はい、乾杯、でも遅い時はそれどうしてもね、うん、あ、まあ、本当坊主しちゃうね、ボリュームがあっていいよ、あ、いや、もう嫌いよ、うん、もう怖いよ、うまい、ほんとボリューム待って、これこのまま待ってんのがいいんだ、これ13じゃないよ、普通の蕎麦よ、パパ活はしないよ、勝丸さんどうもね、あ、サバの坊主、A さ上昇ってどういう意味わかんないんですよ、なんだろうね、A さ上昇って。
食ってもうまいんだよね。ご飯だけでもないし、味染みてからね。まあでもうまい、ほんと。刺身だからな。全然うまい。まあ、手頃だよね、サバ。一番魚の中でサバが手頃なのに、一番大体トータルで見てね。塩サバでもね。高い魚はね、マグロだな。本マグロ高い、本マグロがね、本マグロが。マグロが高いや、あれ、本マグロ。普通の安いスーパーじゃ本マグロ売ってねえもんな。ビンナガとかね、キハダだもんな、置いてんの。カツオは盛りは安いんだよね、盛りの頃はね、カツオはね、盛り、安い時ね。サバは、まあ、一般的に、トータル的に長いね、サバ一番安いのはサバだろうな、サバ。しめサバとかね、サバ。年間通してね、カツオはね、盛りね、真っ盛りの時は安い、あれね、カツオは。そうよ。もう。いつも通りよ。同じ服よ。同じ服これ、毎日洗ってからね、これね。同じシャツ持ってからね。同じの名前もね。うまかった。サバの棒寿司でした。うまかった、うまかった。早いね、もう1時半になっちゃうね。あっという間だよな。明日、給料日、楽しみね、給料日。給料日だ。最後鍋の汁飲もうか。鮭と、いい香りしてるんだよ、椎茸。汁飲んでおしまい。ほんといい香り、椎茸の香りが。新聞なんか取ってない、別に取ってませんよ、うちの会社。じゃあこれで。どうもね、矢川さんどうもね。
今日はね、しいたけと鮭の小鍋で、サバの棒寿司、ではまたね。いつもの鍋、鮭の切り身としいたけ、ポン酢つけてね、うまかった。しいたけは冷凍すると、冷凍すると香りがすごいね。しいたけ、普通の生しいたけをラップして冷凍してたの、あれ、ほんと香りがすごい。ね、しいたけね、冷凍しとくとさ、すごいね、香りがね。このですね。どうもね、くだらん、勝丸くん同様くだらないからね、どうもね。お互いさ、くだらないのは当たり前。今わかった？あんたもくだらないからね。いや、今夜この辺でね、おやすみなさいね。最後の最後は、今夜の最後はこれで締めようかな。最後。ジャストワンモアキッスわかんない。それごめんね、その歌わかんないや。最後これで。小さな夢を唇に歌って君は僕と出会った少女のままのあどけなさ抱きしめたなら壊れるはずさ君の微笑みが愛に似合うその島でさよならさマイシスター、さりげなく言うよ。巡り会いを約束に、いつかはきっと、ハローマイシスター、街に疲れた時には戻っておいで。心のどこか片隅に、君へ歌を綴っておくよ。遠く鮮やかに愛が。踊るその島で、さよならさ、グッマイ、シスター、さりげなく言うよ、触れ合った思い出に、いつかはきっと、ハローマイシスター、会いに着替えたらすぐに戻っておいで、さよならさ、グッマイシスター、さりげなく言うよ、巡り会いを約束に、いつかはきっと、ハローマイシスター、街に疲れた時には戻っておいで。話せないよ。あげにわかんない、ごめんなさいね。約束でしたね。どうも、またおやすみ。今夜この辺で。かったな、鮭ね。うまかったと。入ってないよ、たまたまや。じゃあまたね。おやすみなさい。今夜この辺でね。ありがとうね。ヤガさんありがとうね。かさまるくんどうもね。コテさんどうもね。ピンクさんどうもね。またおやすみなさいね。いいね。まだ冷蔵庫とか入ってるやん。ネットでさ、結構まとめて買ったからさ、鮭の種類ね。まだあるんだ。まあ少しずつね、冷凍に至るからさ。ね、まだ。明日は豆腐と鮭もいいな。豆腐と鮭でやってみようかな、明日はね。豆腐と鮭。じゃあまたね。
次はこれいこうかな。最後はこの歌で締めようかな。春夏秋冬で季節のない町に生まれ、風のない丘に育ち、夢のない家を出て、愛のない人に会う、人のために良かれと思い、西から東へ駆けずり回る、やっと見つけた優しさは、いともたやすくしなびた、春を眺める余裕もなく、夏を乗り切る力もなく、秋の枯葉に身を包み、冬に骨身をさらけ出す。今日で全てが終わるさ、今日で全てが変わる、今日で全てが報われる、今日で全てが始まるさ。季節のない町に生まれ、風のない丘に育ち、夢のない家を出て、愛のない人に会う。隣を横目で覗き、自分の道を確かめる。また一つずるくなった。当分照れ笑いが続く。汚いところですが、島があったら寄ってみてください。ほんのついででいいんです。一度寄ってみてください。今日で全てが終わるさ。今日で全てが変わる。今日で全てが報われる。今日で全てが始まるさ。はい。今夜この辺でおやすみなさい。